能登町宮地を中心に広がる民宿群春蘭の里。そこに今月ペット同伴の客とバイクのライダー客をターゲットにした2つの宿がオープンしました。春蘭の里は1997年から民宿春蘭の宿をはじめ、今では50ほどの民宿があります。ピーク時には年間およそ1万3000人が宿泊する一大観光地となりましたが、海外からの観光客が多かったこともあり、コロナ禍で大きな影響を受けました。そんな中、起爆剤としてオープンしたのがペット連れでも利用しやすく広いバイクの駐車スペースがある宿。以前からペットが同伴できる宿が欲しい、バイクを止めるところが欲しいという客からの要望があったことから、3年前から穴水町かぶとで宿の準備を進めてきました。そして昨日、民宿海彦と農家民宿山彦という2つの宿がオープン。民宿海彦にはペット専用のシャワーを設けるなど、さまざまな工夫が施されています。今月中にはドッグランも整備する予定で、料金は素泊まりで1人税込み5500円からだということです。さあ、今日はこの記事を取材した北陸中日新聞能登通信部の上井圭太郎記者とつながっています。こんにちは。こんにちは。こんにちは。明けましておめでとうございます。おめでとうございます。よろしくお願いします。お願いします。上井さん、私も愛犬家でして、確かに旅行に行くときにワンちゃんだけお留守番とか、なんかペットショップもいいけれどもって悩んじゃうときあるんですけれども、この海彦山彦どちらもペット同伴可能なホテルですが、海彦の方がさらにこう工夫がされているということなんですよね。はい、海彦にはこう客室のあのお風呂と別にペット用のシャワー室というのも備え付けられているんですけれども、さらにこの寝泊まりする2階の和室にはペット用のスペースとして別に1部屋が設けてあります。そういった工夫もあるんですね。でペット連れの方だったり、もちろんねバイクに乗る方のためのさまざまな工夫あるようですけれども、他にもアピールポイントはあるんですか？はい、建物は少し古めなんですけれども、中は本当に綺麗に改装してあります。で2階建ての海彦の方なんですが、屋上からこう周辺の山と海が同時に見えて、とてもいい景色を楽しむことができます。先ほどのあの開けた景色とってもいいですよね。でもあのコロナ禍で大きなダメージを受けたという春蘭の里ですけれど、これで復活のきっかけになっていくといいですね。はい、コロナ禍でこう宿泊業大きな影響を受けたんですけれども、家にいる時間が長くなった分ペットを飼う人が増えたり、密を避ける移動手段としてバイクの人気が高まったりしているそうです。特にバイクなんですが、昨年の県内の新規登録数が1094台と、おととしの844台から大きく増えて過去10年で最も多かったそうです。まあ、そうした人たちを引きつけることができれば、ここもきっと人気の宿になるのではないかなと思います。いやー、バイクの人気がそれだけ上がってるっていうのは知らなかったですけれども、これきっと人気になること間違いなしですね。そうですよね。こちらの宿も、はい、ここまで、北陸中日新聞の上井記者とお伝えしました。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。